早かっただけ。あれバリオミクスだ。よし、あいつ仲間にした。何作ってるの？バナーを作ってるんで。テーマしなくてもいいよ。こっちにも先に作っちゃおうかな。あ、もうさ、焚き火作ろうと思ったのにさ、もう明るくなって。